こんにちは。本日は面接を機会をいただきどうもありがとうございます。はじめまして。私の名前はディマス・イロハム・クルニアワンと申します。ディマスと呼ばれています。インドネシアのジョブジャワのスラケン市に住んでいます。今年は22歳です。趣味はサッカーすることです。家族は9人います。父と母と姉と弟、私です。一生懸命頑張りたいと思いますので、どうぞよろしくお願いします。生年月日を押してください。生年月日は2003年の4月の18日に生まれました。年齢を押してください。年齢は22歳です。身長と体重を押してください。身長は約65センチメートルです。体重は75キログラムです。短所を押してください。短所は新しい人と初めて会うときにちょっと緊張していますが、2回3回あとは慣れられます。その短所はどんな時ですか？新しい人に会う時です。しないようにどうしますか？2回3回あとだんだん慣れてきます。長所を押してください。長所は一生懸命頑張りたいと思いますので、もう一度お願いします。一生懸命頑張る人と簡単に諦めないと責任を持つ人です。その短所どんな時ですか？仕事を最後まで責任を持って行う時です。趣味は何ですか？趣味はサッカーすることです。最近いつしますか？先週の土曜日にやっています。1週間に何回しますか？1週間に1回サッカーをします。何曜日にしますか？土曜日にサッカーをします。昨日しますか？いえ、土曜日にサッカーをしています。誰としますか？友達とサッカーをします。何人でしますか？22人でサッカーをします。どこでしますか？広場でサッカーをします。家から広場まで何分かかりますか？家から広場まで自転車で5分くらいかかります。テレギをしますか？はい、テレギをします。はい、終わりました。失礼します。